ちらの断髪式の毛線と将棋を引いていただきますようお願いいたします。それでは父上と黒田様、改めまして前の方へお願い申し上げまする。口の中に髪の毛入ってそれでは新しいお姿となられまして、最後に皆様方へ思いを伝えていただきまして、フィナーレを締めていただきたいと存じまする。それでは黒田様からお願い申し上げまする。ではこの度は先に私の方から挨拶をさせていただきます。このような形、この武将隊の終わりを告げるということで、一つのけじめをここで終わらせるということで、これだけすっきりとさせていただけたこと、嬉しく思います。本当に10年間、私を支えてくださり誠にありがとうございました。それでは最後に父上、 お願い申し上げまする。うん、はい、わかった。今日最後の我々の演舞にて最初に回せてもろうた一人演目は離道王権という演舞でござる。この離道王権という言葉は我が座右の銘じゃ。400年前も手紙の最後に書き記しておった。南田の生まれてくる親、裕福な家に生まれる者もいれば貧しい家に生まれる者もいる。それは誰も決められないことじゃ。それぞれの道がある。腐らずおごらず、それぞれの道をただひたむきに踏みしめ、これから生きていってほしい。さすれば生きててよかったと思える大輪の花がお主らの人生の最後に咲くであろう。わしはそれを願うておる。辛くなったら熊本城に来い。仲間が待っておる。全国各地集まってくれた武将隊の方々の活動の地域に行け。生きる活力を与えてくれよ。それがモロモフの力、南田のここにある武士の魂じゃ。今日も熊本城が笑っておる。先ほども言わせてもろうたが、後の世のためこの後は南田で熊本城を支えていただきたい。10年半長い間南田と出会えてよかった。ありがとう。これにてお二人を送るフィナーレを姉妹とさせていただきまする。ちょっと待ったはい、来ますぞ。なんで手伝い取れたんですか。せっかく住職が来てくれたのにこれで終わりなのか。住職いかがでしょうか。ちょっと待ってよそういうノリだったっけなあまり拡散しないようにしてくださいね清正公が生まれた地からわざわざ来てくれたんですよ。わざわざ、うん、神戸様、うん、最後やりましょう。誰お主は頭で人を判断するのかい。申し訳ございません。住職最後あれでしょう。やりますか。行っちゃう。行っちゃいましょうよ。じゃあ号令をね、この2人にお願いしたいと思いますよ。真ん中で皆さん、まだ皆さん聞いてないな。皆さん時間はありますか。それぞれ演舞のこと言いますよ。皆さんいいですか。それでは黒田官兵衛公、
加藤清子号号令の方をお願いいたします。それでは我々のモロノフの姿その目に焼き付け参りましょう。せーの、交渉無償。さあさあもっと内に詰めて内に詰めて真ん中の方に詰めてくだされ。おい、ひま丸駆けつけてくれたか。では三方向に見え背を配ってまいる。よいか、熊本城でと言うたら会おうとご唱和くだされ。ではまいろう、熊本城で会おう。右手さあ、喜んでおるお客人、そして泣いておるお客人、これもまたこの地下にてこの皆の心震わせてくれたと感じており、ありがとう。じゃあ反対側。さあこちらも記憶に残る写真をぜひとも残し、皆が申しおった魂は不変じゃ。ぜひともこの思い、熊本への復興の思い、そして広本の明るい思いを皆がつなげていっていただきたい。よし、正面公式に目線を一つ、手を挙げてくれ公式。はい、一番後ろ。はい、
うん、取れました。では参るぞ。一番テントの前じゃ、櫓の前。はい、では残りの秒。それでは数えてまいる。5、4、3、2、1。しまいじゃ。トケル君、片付けの方だった。それでは皆様方、一度舞台にお上がりくだされ。お待ちいただきたい。なんか喋ってよって言うな。後ろで小西、ちゃかすな。もう一言申すのであれば、我らのこのようなな、やりたいことをすべてやらせていただいて、それに多くのお客人が付き合ってくれたと。一番はお主がおったからじゃ。うん、ありがとう。ありがとうございました。やった。これ傷だらけになっている。うん、それ噛むもんね。では皆様方、それ割れましたから、最後は我ららしく活動して締めてまいろうかの。たらを聞こう。勝ち時をお願いいたす。はい、分かった。まずは各隊の方々、皆様方参戦ありがとうございまする。そしてスタッフの方々、皆様方本当にありがとうございまする。参戦してくださった多くのお客人の皆様方、ありがとうございまする。この勝ち時をもって閉幕といたす。皆様方、力強く拳を握れ、そして目に焼き付けよ。それでは勝ち時を行ってまいる。細川殿、まあ、明日からわしの時代だとか言わないの。ここで茶化す。ここで茶化す。加藤家の次は細川家って決まってるんじゃから。噛む噛む。言いたいけど、ここは勝ち時にて二人を見送りたい。では皆様方、拳の準備よろしいか。始めてまいる。熊本城で会おう、モノノフの力2023、成功を祝し、勝ち時じゃ。それえいえいおえいえいおえいえいお。本日の演目は全て終了となります。大変名残惜しい気もしますが、これで皆さんとはお別れです。それではまずは福岡おもてなし武将隊の皆さん、ありがとうございました。ありがとうございました。
プリンセスサムライオブジャパン愛知戦国姫隊の皆さん、ありがとうございました。名古屋おもてなし武将隊の皆さん、ありがとうございました。どうやって連れてきたの？乗らないよ。乗らないよ。上手いことが乗らないよ。おもてなし武将隊真田幸村と重油氏の皆さん、ありがとうございました。仙台おもてなし集団伊達武将隊の皆さん、ありがとうございました。実は我ら武将隊
ほど我ら武将隊は最初のね結成の時にどうぞ拍手でお迎えください。武将隊がなお客人よりも人数が多かった時があったで、その時から共に様々な戦を経験し、そしてね体を壊してまでこの武将隊をね支えてくださった方でございます。こうしてね最後共に戦場をできたことを心から嬉しく思います。ありがとうございます。ね、お城に来てくれる者たちはご存知の方もおられると思いますが、我々毎日9時に開門工場というな熊本城の一日を始める儀式を行うわけじゃ。我々はこうやって9人おるからな出陣しない日もあるわけじゃが、大川殿は毎朝この開門の儀に駆けつけてくださる。我ら以上に熊本城に長くおられる。熊本の愛がとても深い方じゃ。10年半ありがとうございました。もう一つ私も良いですか。そしてこの熊本城、我ら武将隊がこの場にて多くのお客人に拍手をもらっておりますが、武将隊だけではなく肥後丸という者とがおる。その肥後丸もずっと武将隊と同時に共に大切にし支えてくださって、今の肥後丸と武将隊があるのは本当にこの方のおかげでございます。本当にありがとうございました。一言お願いいただけますか。私がこういう場慣れてなくてですね、あまりいい話できないと思うんですが、私が辞めるわけじゃございませんのでそこだけは間違いがないように、ただですね、熊本城がもう大好きなんです。もうそれだけです。で好きな熊本城が傷ついた時に、皆さんから力をいただきたいということで、全国の武将隊の皆さんに声をかけたら行きますということでですね、皆さんが来ていただいたのが始まりです。これが、もう6年前ですかから始めまして、で途中できなかったことが 2年ほどありましたが、なんとか続けようということで、今日までやらせていただきました。で本当にですね、今日天気も良くてこんなに2日間天気が良かったのは初めてなんですが、最後お二人の出発の日にですね、こんなに綺麗な青空の中で、送り出せることは非常に私個人的にも嬉しいですし、皆さんと同じ寂しい思いあります。ただお二人は、これからの新しいところをですね、新しい道を進んでいかれると思いますし、引いては今度熊本城まだまだ時間がかかります。ぜひこの二人がいなくなったからといってですね、もういかんようじゃなくて、もうぜひまた熊本城に来ていただいて、島田さんもおりますもう少し頑張りますですので、ぜひ島田さんを応援するためにもじゃあもういいです次のリーダーの、細川忠彦を応援していただくためにも、娘の安尾を応援していただくためにも、今後もこの熊本城おもてなし武将隊、そして、熊本城の復興、これにですね皆さんのご尽力をぜひいただきたいと思いますので、今後ともよろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございますではこれにて以上となります。最後までお付き合いいただき誠にありがとうございました。武将隊の皆さん
も予定のお時間よりだいぶ過ぎてしまいましたが、本当に最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。皆さんがずっと応援してきてくださったからこそ、今日この日をこうしてたくさんの皆さんで見送ることができました。私も、こういった舞台で、そしてこの熊本城のステージでたくさんお二人とは、このステージをご一緒させていただきましたので、もうとっても声が震えてしまいそうになりましたが、皆さんと同じ思いで笑顔でお見送りしたいなと思っております。皆様方、本当に最後までお付き合いいただきありがとうございます。夕日に照らされて熊本城もとっても綺麗です。ぜひ皆さん、お帰りの際は熊本城、お写真などもお撮りいただきまして、ご覧いただきながらお戻りくださいませ。熊本城おもてなし武将隊結成10周年記念、熊本城で会おうもののふの力2023はこれで終了となりますが、春の熊本お城祭りはこれが始まりです。これからの土日祝日と毎週末イベントが開催されていきますので、先ほど清正殿、官兵衛殿もおっしゃっておりました、そしてご尽力されたスタッフの皆さんもおっしゃっておりました、これを機に熊本城から足を遠のかないでください、またぜひ来てくださいということで、春の熊本お城祭り始まったばかりです。ぜひ桜の、そして春の熊本城をお楽しみくださいませ。本日の司会進行、そしてほぼアナウンスでございましたが、鬼塚恵理子がお届けいたしました。皆様どうぞお忘れ物がございませんよう、お気をつけてお戻りくださいませ。本日は誠にありがとうございました。どうやって触ってるの？どうやって触ってるの？触るときは普通に触っていいよ。ポンちゃん、ポンちゃん。